はい、おはようございます、文太郎です。本日の食材はこちら、神奈川県の平塚相模湾で水揚げされたアオリイカでございます。今日は 1.3kg、 これは生きてますよね。まだ生きているアオリイカを買ってきました。新鮮なイカって美味しいイメージありますよね。なので今日はこのイカをさばきたてでちょっと食べてみたいと思います。またね、同じイカを1週間熟成させてどっちの方が美味しいんだろうというのを検証してみたいと思いますので、ぜひね、動画の方最後までご覧ください。うん、身が透き通ってて非常に綺麗ですね。じゃあこちらのね、アオリイカの真ん中の部分を今日は食べたいと思います。アオリイカはすごくね、ねっとりしているイカなんで、できるだけこう薄くこう薄くして、ね、薄くねっとり感を味わうためにこういう風に薄くして食べてみたいと思います。はい、できました。取れたて新鮮アオリイカのお刺身の完成。で、残りの、この部分はしっかりとラップをして1週間ほど熟成させたいなというふうに思います。はい、この状態で1週間ほど寝かせてみたいと思います。先ほどまで生きてたんで5分前ですかね、5分前まで生きてたイカ、いただきます。うん、美味しい。噛めば噛むほど味が出る。でも食べた瞬間、硬って思いました、一番だよね。で、あんま味しないなって思いました。で、噛めば噛むほどだんだん味が乗ってきて、美味しいです。でもね、これもうちょっと食った方が多分、ねっとり感が増すと思うんですよ。ということでね、1週間後を楽しみにしたいと思います。はい、それではね、1週間経ちました。アオリイカです。開けてみたいと思います。綺麗なね、白な身してます。こちらのアオリイカ。食べてみたいと思います。はい、1週間経ちました。アオリイカの刺身の完成。はい、ということで1週間経ちました。アオリイカ、身がね、もう完全に真っ白になりましたよね。ちょっと醤油かけちゃいましたけど、真っ白になりました。で、味わいがどう変わってるのか、まあ前回食べた時は、まあ、美味しいけどあんま味が乗ってないかなって感じがしたんですよね。いただきます。めちゃくちゃねっとりしてますよ。めちゃくちゃ甘い。噛めば噛むほど。これはね、1週間後のアオリイカの勝ち。しかも大差で勝ちですね。さばきたてで動いてるイカっては透明感あって美味しそうって思うかもしれないですけど、この1週間後食べたら全然違いますよ。もう一個、今が旬のアオリイカ、取れたてよりもちょっと寝かしながら食べたら、そういう楽しみ方もね、増えるんじゃないでしょうか。ということで、ムタロでした。ナイス。